演武開演。どうも本日はこちらローソンのサラダチキンハーブを食べたいと思います。サラダチキンのラストはハーブ、もちろん合法なやつですよ。まあそんな危ないものを売ってるわけないか。ご対面。ちょっと緑っぽくて野菜が多く取れそうですね。ではいただきます。でもそこまで強烈でもないんですね。程よいです。ハーブの香りはそこまで強烈に主張しているわけではなく、ちょっとほんのり香るぐらいですね。通常は、ね、飽きてしまった人がちょっと変化つけたいなという人にちょうどいいかもしれません。逆にハーブを強く求める人はとなってしまうかもしれませんね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。